Yeah. Ariel. エリオさん。うわー。Was it really cold, right? Yeah. No, it's okay. Okay. Second time is better. Amazing. Third time, and give me now. うわー、何ですかこれ。ピラニアじゃないでしょうか。NTT なんですけど、携帯の電波もなくて Wi-Fi もなくて、ここで Wi-Fi やっと使えました。ちょっとこれね、はるか下に川が流れてますね。そこまで下るんだ。車がミニカーに見えます。すげえ、やべえぞ。登れるのか帰り俺。やばいでしょこの壁。危ないでしょ。ぶつかるでしょ。高さすげえ。ちょっと怖いな、ここ歩くのも。なんもないもんね。フェンスとかなんもないもんね。落ちても前のせいだしみたいなレベルでも全然。うーわー、すげえ下。これは押されたら死ぬマジで。背後に人は怖いです、マジで。マジでビビってますよ。みんなビビってますよ。ビビりますよ、これは。石のでかさがすごいな。ここ行ってみたいと思います。なんか落ちてきそうだよ。釣ってもキャッチ&リリースしましょう。でもこれシングル、魚にダメージが少ないんですかね。まあ持ってますね。キングスキャニオンのキャンプ場だけど、なんかすげえ、こっちだけ低かったから見てください。石の上に乗った車です。これぐらいねしないとちょっとねバランスが取れませんでした。いいキャンプ場だね。これはレンタルのキャンピングカーですね。これ一番奥にあるホテルの川面向きですね。いい椅子があるわ。これはくつろげちゃう。フレンドリーだね。なんかもらえると思ってるぞ。あげないけどと。
こホテルですね。あそこがホテルの部屋ですね。なんか昔懐かしの青年の家みたいな。めっちゃでっかいテーブル拾いました。本当はね、薪とか拾っちゃいけないんだけど、この切り株いいの落ちてたんで、ただ高さがやばいんで、ちょっとここに石挟んでテーブルにしてやりました。ソーセージとエビとキノコのアヒージョ、カルクアップ松ぼっくり、これは松ヤニがついてるからめっちゃ燃えるんだ。だけど長持ちしません。松ぼっくりに火がつきました。すごいスピードなんだよね。そしてあっという間にアヒージョのオリーブオイルがグツグツ言い始めました。オリーブオイル入れていただきます。着火力すごい。おはようございます。滝に行きますよ。めっちゃ綺麗な川と何にもしてないんだけど、ちょっと庭みたいになっちゃってる。うわー、滝っぽい。滝っぽい。すごい木の色見て、これ塗ったみたいな、なんていうのこれ、赤っていうか茶色っていうか、不思議な木もあるんだね。この国立公園、車で入っていけるのはここまでです。ここで道路終わりです。ここから歩いて森の中行ってみたいと思います。このなんか山の入り口にあるインフォメーションセンターみたいなところですね。水を入れるところありました。でもボトル今満杯だから、うまっ。いつ焼けたんだろうこれ。ちょっと入り口は焼けただれてますね。でもこれ死んでないんですよ。こんなに焼けてるけどまだ元気です。綺麗。めっちゃ飛び込むのかな。綺麗。めっちゃ水すごい色してますね。これは俺もジャンプしたくなってきたかもしれない。いいね。ちょっと見に行ってみよう。向こうに飛んでるんだ。水絶対冷たいと思うんだよ。うわー、深くて綺麗。これはやば。いや、めっちゃ冷たいんだと思うんだよね。めっちゃ寒いって。でも風も寒いですからね、もうすでに。いや
すげえとこだけど、太陽は気持ちいいんだけどね、風吹いたらね寒いんだよね。あ、おじさん裸になって泳ぎだ。絶対寒いね。Diana. Ariel. エリオさん。うわー。Was it really cold, right? Yeah. No, it's okay. Okay. Second time is better. Amazing. みんな飛び込んでる。Inbound. ね、このお姉さんたち撮りたいのにこのおじさん入ってくるんですよね、真ん中に。いいね、なかなかいいおじさんです。いや天国ですね、もう。絶対飛び込めない俺、マジで冷たいから。痛い。Standing here for the next 100 years. If the world should end now, I know it was worth the fight, 'cause we'll be standing here for the next 100 years.今日は雨降ったし電力がないので来たんだけど、いきなり晴れた。虹出てます。やばいです。うわー綺麗。そしてなんとセコイアの近くで買ったシャーマン IPA、 セコイアの木。さっきまでめっちゃ雨降ってたからさ、もうなんかびしょ濡れでね、もうねシャツとかも脱いじゃってね、今ねなんだけどね。ここキャンプ場こちらなんですけども、なんとグリルとかはこの上です。ジャイアントセコイアの近くのお店で買ったシャーマン IPA インディアンペンレール、はい、大好きです。 IPA 大好きです。はい、そればっかり飲んでます。いただきます。はあ、はあ、ちょっと寒いです。虹があるからちょっと出てきてみただけです。はあ、美味しい。あ、虹ない、なくなっちゃった。あそこにしかない。もう虹終わった。ちょっと雨降ってきそうなので中に入りました。これ初めて飲むけど、うわ 7.5% アルコールです。強いでしょう。これは酔うかもしれないぞ。あと作ってるのは
セコイアブルーインカンパニー。フレズの。そこだ。すぐそこだ。昨日までいたけどね、今日はちょっと北に移動したけどね、これからヨセミテに行くかもしれないから、乾杯。いい色ですね。いい色ですね。どこも地ビールは、やっぱり美味しい。やっぱり美味しい。最高です。いやー、今日もの電力さえあれば全然ここ来なかったけど、なんか電力がねえんだよ。雨降るから発電できないんだよ。で、山にいたから山のキャンプ場は全部電気に接続できないキャンプ場しかなかったんですね。だからね、電気がなくて、もうちょっと待ってくださいよ。これがね 20%。これがね、今ね、充電中でね。こっちがないんだよ。こっちを見せたかったんだよ。これ今 5%、今ね、こっちで充電してるんだけど、これを充電しないとやっぱりね、何にもかにもね、電気がね、俺らの村には電気がねえと、何もできねえ。もう携帯で調べ物もできないし、もうなんか編集もできねえ。だからね、来たけどね、また、もうなんか、また雨降ってきちゃって。マジ一瞬だけだったね。しょうがないですね。カリフォルニアの雨、恵みの雨、ビール飲みながら、電気を充電して、セコイアのシャーマン IPA。美味しいです。乾杯。バイバイ。バイバイ。また野菜。ぴょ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 。何かがかかってるよ。うわー、来てるぜ。ちょっと。うわー、何ですかこれ。ピラニアじゃないでしょうか。ピラニアですか。なんですかこれ。ピラニア釣れた。結構綺麗だね。でも絶対食べれない気がする。ブルーギルみたいな。ありがとうございました。じゃあね。こんな偽物のエビで釣れたよー。もう一回やってみるよ。Time ain't nothing but time. It's a verse with no rhyme. Man, it all comes down to you. And change ain't nothing but change. Just the faces and names. But you know we're gonna make it through. I'll believe when you don't believe in anything. I'm gonna hold you till your hurt is gone. Be the shoulder